スベルヘッド解放区の酒井です。本日の雑談は冬だからできるバイクメンテナンス、まあハーレーのメンテナンスということなんですけど、冬って結構こうバイクに乗る機会が減ると思うんですよね。まあ寒いというのもあるし、まあちょっとこうなんかハーレーショベルヘッドの場合だったらちょっとメンテナンスする期間、まあ、冬にメンテナンスしておいて、まあ夏に乗るっていうようなそんな流れがあるのかなと思うんですけど、でまあ冬だからこそできるメンテナンス、まあ夏でもできるんですけど、冬は置いてある時間が多いということであれば、僕が一番思うのはキャブレターを外して室内でキャブレターをバラすっていうのが一番僕はおすすめなんですよね。これ外でやってたりとかすると、まあ、部品なくしたりとかもしますので、まあ、ちょっとそういったところも踏まえた上で、まあ、あの室内で、まあ、じっくり作業をするということで、まあ、ガソリンコック、タンクのガソリンコックはオフにしておいていただいて、まあ、外で、まあ、バイク、まあ、キャブレターのガソリン全部抜いて、まあ、キャブレター外してこうやってやれば、あの逆さ向ければガソリンは全部落ちますので、で、まあ、拭いてもらってそのまま室内に持って行ってもらえれば、なんかこうじっくりしっかりどこの部分がどうなってるのかなんていうことで、まあ、あの作業が室内でできるってすごい僕いいと思うんですよ。だからまあ乗らない時期があるんであれば、僕はキャブレターの、まあ、あのオーバーホール、もしくはまあキャどうメインジェットは何がついててスローは何がついててとかっていうことを、まあ、しっかり把握して、まあ、どういう状態ならどうできるかとか、まあ、部品とかもちょっとまあ、メインジェットとかもいろいろ買ったりとかして、そういったことをちょっとこうするのがいいのかなと思うんですよ。ですごく役立つのがこのパレットですよね。まあ、ちょっとこういった大きなパレット、これちょっと大きいんですけど、まあ、すごくいろいろ使えて、このパレットを使う場合はパレット何枚、2枚ぐらい買っといた方がいいんですよ。なぜかといえば、こっちに、まあ汚れた、まあ、そのままのキャブレターがあって、もう一つパレットにどんどん移動していく、パーツクリーナーできれいにしたら移動していくっていうことですよね。まあパレットじゃなくてもいいんですけど、今ちょうど昨日僕ミッションバラして、まあ、こういった形でミッション入ってるんですけど、こういったものにまあ入れておいて、まあキャブレターを入れておいて、でまあこっちからまあ部品ばらして全部ここの中に入れておいて、一個ずつこっちのパレットに移動していく、パーツクリーナーで拭いたりとかして、まあそういったのがまあちょっと冬部屋の中でできるっていうのはすごくいいんですよね。うん。であともう一つちょっとこれは僕が思ったことなんですけど、ちょっと僕一度もしたことないんですが、まあこれはハーレーとかショベルとかにこだわる限っての話ではないとは思うんですけど、フロントでもリアでもいいんですけど、ホイールのスポークを磨く、あれもちょっと室内でできるんじゃないかなと思ったんですよ。まあ駐車場内で、まあ、しっかり固定してフロントタイヤを外して、そのフロントタイヤを、まあ、室内に持ってきてスポークをこう磨く、なんかすごい僕楽しいというか、すごくなんかこうそういったことがこちょこちょしたことが僕自身は好きなんで、まあすごく室内ではできるのかな、まあ冬だからこそできることなのかなと思うんですよね。こう一個ずつこうスポークをこう磨いていく、まあ、外すとちょっとまたバランスとか取らないといけないんで、まああれなんで、まあそのままついた状態でスポークを一本ずつこう錆を、あれ結構錆びるじゃないですか、その錆をこう室内で取っていくっていうのはなんかいいのかなと思いましたね。あとはまあ工具のメンテナンスとか、冬だからこそできることっていうのは、まあ工具をちょっと全体的に見て悪いところはちょっと、まあ、修理するなり買い足すなりとかっていうことをまあしておくと良いのかなと思います。でもうちょっとその作業できるふうになれば、もうミッションとか、僕なんて昔なんですけど、まあ、自宅の中にこんな樽みたいなこんな大きなのをこう買ってですね、そこにベスパのエンジンを一機置いて室内でバラしてたことあります。うん。でまあ室内でも作業するんであれば、このパレットは2枚あった方がいいです。必ず多分1枚じゃあちょっとこれをどうするんだ、これは磨いたものはどうするんだとか、パーツクリーナーがぐちゃぐちゃなのはどうするんだってことになると思いますので、2枚用意していただいて、まあ左右こう振り分けてこう作業していくといいと思いますね。
何でも室内に持ってけるミッションでもそうですし、実際エンジンとかでも、まあ、室内に持ち運ぶことはできますので、室内でまあオーバーホールとか修理とか、まあ、メンテナンスはできると思います。だからその外だけで、まあ、メンテナンスする場所がないよっていうことだとは思いますけど、室内に一旦入れてどういう状況かを確認して、まあ例えばミッションであればどこどこが悪いんだよとかっていうことが分かれば、それをまたバイク屋さんに持っていけばいいですもんね。工具がなかったりとか、まあその回せない部品場所があったりだとか、そういったとこがあった場合は持っていけばいいんで、そのままもうキャブレット外してオーバーホールしてくださいってたまにバイク屋さんに持ってくる人もいますけど、まず一旦ちょっと室内で自分でバラしてみて、まあその後からでもいいとは思いますので、うん、なんかそういった形で冬でも結構いろいろメンテナンスいっぱいありますので、どんどん作業して楽しんでいけ行ってもらったらいいかなと思います。はい、本日の雑談終わります。ありがとうございました。